トリニティエール電撃遺跡記者会見。そんなこれ生放送、随分と慌ただしいわね。会場の抑えとマスコミへの連絡の期間を考えれば、もともと姫野さんは準備をしていたってことね。どうして私たち、これからみんなで頑張るって一緒にライブもやろうって楽しみにしてたのに。 ルイが話すわよ。今回の電撃遺跡の経緯を教えていただけますか。プレタポルテは皆さんの知っての通り業界有数の芸能事務所です。私たちがより飛躍するためには移籍した方がいいと考えました。あくまでも合理的な判断です。バンプロからホシミプロに移籍してまだ日も浅かったと思うのですが、ホシミプロとは契約上 在籍日数の縛りはありませんから、何も問題はないです。バンプロの社長がつい先日逮捕されましたが、その件についてどう思われますか。罪を犯したのなら社会的責任を取るべきだと思います。でも私たちには直接関係のない話ですので。バンプロに対してもホシミプロに対しても随分クールというかドライな対応に見えるのですが、 私たちの言動をどう捉えるかは皆さん次第です。どう解釈していただいても構いません。おかしい、ルイさんたちはこんな冷たい言い方をする人じゃない。ええ、まるでわざと印象を悪くするような話し方ね。彼女ならもっと上手い振る舞いができるはず。姫野さん、これはどういうことなんですか。 どうしてトリエルが遺跡会見なんてしてるんですか。まだ彼女たちと正式な契約は結べていないの。だから先に既成事実を作らせてもらったわ。俺は彼女たちとの契約を破棄するつもりなんてありませんよ。あら、それは話が違うわ。あなた言ってたじゃない、遺跡は当人たちの意思が第一ですって。ルイたちの気遣いを無駄にするつもり。せっかくあなたの悩みを解決してくれたのに。 こんな形で解決したかったんじゃない。<笑>あなた本当に青いのね。もう話すことはないわ。それじゃ、電話の相手は姫野さんですよね。どなたりしてどうしたんですか。姫野さんに何か言われたんですか。どうしてルイちゃんたちは移籍しちゃったんですか。天皇さんたちは星見プロを守るために移籍したんだ。どういうことですか。昨夜話した通り、俺たちはプレタポルテから今後大きな圧力を受けるはずだった。それに逮捕された朝倉さんと天童さんの関係が報道されたら、きっと大きな痛手を受けていた。だからルイちゃんたちは私たちを守るために犠牲になったってことですか。ルイ、ユー、スミレ。 では最後に、これからの抱負について。今までと変わりありません。ヴィーナスプログラムの頂点に立つ、それが私たちの目標です。私たちは私たちの歌でファンにエールを送り続けたい。他のアイドルの皆さんと切磋琢磨してより輝きたい。それだけです。事務所は関係ありません。ルイたちは 私たちに対してエールを送ってくれているのね。事務所は違っても共に頑張ろうって。私たちにエールを。ルイちゃん、ユウちゃん、スミレちゃん、3人ともとても強い。それに優しい。みんな、メンバーを全員呼びなさい。レッスンをするわよ。神崎さん、今のルイの言葉を聞いたでしょ。 あの子たちの覚悟を見たでしょ。それに応えるためにも泣いてる暇なんてないのよ。ほら、ぼーっとしない。しっかりしなさい。はい、わかりました。<笑>ありがとうございます。本当なら俺が言わなきゃいけないことでした。ルイたちのおかげで私たちは星見プロにいられる。私たちリズノワールはトリニティエールに大きな借りができてしまった。
スキストやサニピー以上に私たちは無様なパフォーマンスはできないわ。そうでないと。マネージャーさん、私も行くわ。天道さん、鈴村さん、奥山さん、守れなくてごめん。必ず君たちを助けるから。